UFV ライトヘアドライヤー。 UFV ライトヘアドライヤーは髪を乾かす負担を最小限に抑えます。風の強さは風速58メートル毎秒。大風量で速乾性に優れ、あなたの時短に貢献します。重さはプロドライヤー史上最軽量の 270g。 どんなに使っても手が疲れません。最軽量超高速 UFV ライトヘアドライヤー。